や、最近ね、なぜかめちゃくちゃにポケモンカードが値上がりして、なんかバブルが起こってるの皆さん、ご存知ですか？これね、俺のポケモンカードの、まあ、コレクションファイルの一部なんだけれども、このカードたちって、あとね、1週間かちょっとぐらいで、まあ、レギュレーションが変更して、使えなくなるカードたちなんですよね。で、使えなくなると、まあ、当たり前だけど、ポケモンカードって値段が下がるはずなんですよ。だから、ちょっとこれ、ほら、なんか穴が開いてたりするじゃないですか。虫食い？こういう、まあ、虫食い、あんまり開いてないけど、ほら、こういうところとか。こういうカードを僕はその値段が下がるタイミングで、今まではずっとシングル買いとかしてなかったんだけど、せっかくだから買って、このファイル完璧にしよっかなとか思っていたんですけれども、まさかのこのタイミングで、なんか、高騰があって僕は困ってます。まあ、でも可愛い女の子限定なんだけどね。例えば、この真ん中にいるクソ可愛い太ももが最高のルチアちゃんとかは、こういうカードはですね、まあずっと前からやら人気で、まあ7000円とか8000円とかですごい高額だったカードなんですけれども、ここ1週間ぐらいで、なんか3万円ぐらいまで上がった。本当に。昨日とかは3万とかしてた。で、今日とかにちょっと落ち着いてきて値段が下がってきて、まあ2万5000円とか2、まあ2万円から2万5000円ぐらいまで、なったみたいな感じで、まあそれでもね、3倍ぐらいに上がってしまったカードなんですよね。そんな感じで、他にもね、やっぱね、基本的には、可愛い女の子かな。女の子系、エリカのおもてなしであるとか、まあ、こういうのもちょっと、やっぱ、当時よりも値段が上がってしまった、ブルーの探索かな？ブルーの探索、あとはね、あ、そう、こういうの、メイちゃんだわ。メイちゃんが1万とかしてたから、俺もう、びっくらこいて。まあ、ここら辺はまだ C レギュレーションで、今後も使えるカードなんだけど、ちょっとこのタイミングでまだシングル買うのはどうなんだろうって思ったり、あとは、ま、やっぱこういうエリカのおもてなしかな。まあ、そういうのが、観光客とかね。まあ、そういうの値段が、めちゃくちゃに、上がってしまって、まあ普通に俺は、これはね、今まではね、ずっと結構、まあ集まってはいるんだけど、パックとかオリパカらしか、当てたカードだけで、シングル買いしてなかったから、やっとシングル買いしていいかとか思ってたら、こうなっちゃって、俺はマジでね、マジ切れそうなんですよ。なんで俺が買おうとするタイミングで、同じこと考えてるやつがいたのかもしれない。んで、まあまあまあ、まあレギュレーションが変更されると、まあそのポケモンカード公式さんが、まあそういうね、B レギュレーションのカードのボックスを販売しなくなるっていうことなんですけれども、まあそれでね、高騰したのかなっていうことなんだけど、このボックスも同じような感じでね、レックのカリスマ、さっき言ったルチアちゃん。2万円から2万5000円ぐらいする、今だったら ルチアちゃんが当たったり、あとはね、レックーザの HR もなんかクソ値上がりしてたわ。7、8000円、なんかメルカリで見たら1万円とか超えてる、出品ばっかしだったわ。そんな感じのカードが出るやつで、ボックス自体も、まあ、これ5000円ぐらいで、俺はもう定価普通に使えなくなるから3000円とか2000円ぐらいの価値なのかなって思ったら、まさかのメルカリでこのボックスが8000とか9000とか1万超えて出品されてるみたいな。なぜかもうすでにプレミアがついてるボックス、家に普通に転がってましたんで、今回はこれから、まあ、ルチアもしくはレッグーザ、あとはね、他にも俺ね、欲しいカードあるんだよ。ここ見て、まあ、この第5の約束も、第5の約束で第5の決断も当たるんだけど、それとは別にここフルトランの SR が俺まだ一回も手に入れたことないんですよ。それが、出る可能性もある。500円ぐらいだけど。それを出してもいい。それを出してもいい。まあまあでも、やっぱルチア狙いたいね。ということで、早速、これをなんか、ブワーって今日は、開けていきたいと思います。で、やっていこう。さあ、ということで、開封の準備できましたんで、1パックずつ順番に見ていきたいと思いますと、さあ、でも正直ね、これね、開けなかった方が良かったまであるからね。その SR 異常枠以外は、レックザ GX 出ました。で、行く1枚目。その SR 異常枠以外は、もうほとんど、価値のあるカードはないっていう。なので、なんていうのかな。まあ普通にポケモンの SR とかが当たってしまったら、もうほとんど全てが、必要のないカードしか出てこなかったボックスっていうことになっちゃう。もう超大爆死ボックスです。逆にボックスで取っといたら、もしかしたらなんか、そのまま本当にプレミアの価値とかがついた可能性はあるからな。まあそれでも俺は開けるんだけどな。はい、メタグロス。そっか、これ第5の決断が入ってるやつだから、メタグロスとかもいるのか。さあお願い。でね、俺ね、覚えてるんだけど、まあバシャーモとか、あとはチルタリスとかが確か SR 枠に入ってるんだけど、まあそれとは別にね、
ダーティングもいるんですよね。俺もダーティングは俺の知り合いの実況者が嫌な思い出しかないから、それが来たらちょっと悲しい。でこの、このルチャの、SR の方が、今クソ高くなってるよって、そんな感じです。はい、イルミーゼ、水ゴロは、水ゴロ懐かしい、パワードローのラグラージュ入ってるやつだ、これ。で、レインボーブラシ、レオキシス。パワードローとかもすごい使ったからね。このレインボーブラシとかもね、なんだかんだでそこそこ、有能で、本当にたまに、デッキとかに採用していたわ。コモル、レオキシス、はい、で、ハウ。このボックス、ハウ入ってんの？このボックス、ハウ入ってんだ。懐かしい。今はホップになったけど。はい、種棒、ラブカス、踊り鳥、はい、バックオング、カミツルギ。SR が、どのタイミングで来るかな。マジで大事。影坊主、この花、うわーブリズンスターク、星に願いよのジラーチ。もうこれはマジで、もうザシアンとかもそうだけど、コンボのバリアドと組み合わせて、コンボでだいぶもう B レギュレーションでは、お世話になった人いるんじゃないですか。かなり強かったからね、本当に。それが、まあ、しかも、最近まではね、結構値段あったと思うんだけど、まあ、このカードは、多分、さすがに値段落ちてるんじゃないかな。もう、使えなくなるから。これは強くて値段が高かったからだからな。基本的に強くて値段が高かったカードは、やっぱり、当然ながら、下がる傾向にあるから。ダート自転車とかも、もう使えなくなるのか！自転車こぎますって言いながらダート自転車、使えなくなるんだ。悲しいよ、俺は。キモリ、マイナン、ヤジロン、レジロック、はい、ポケモン入れ替えと。さあさあさあ、レックのカリスマどんどん見ていきます。はい、ホエールコ、トロピウス、エネコ、わー、第5の決断来ていく。エグゾディア揃えた動画見てください皆さん。俺これでエグゾディア揃えたんでこれで、俺これで自分の構築でエグゾディア揃えるやつめちゃくちゃ好きなんだよね。あれは俺の中でもかなりおすすめの動画だわ。マイナス戦士チャンネルだけど。アメタンマゴンニョンニョ、はい、フードラン、これの SR も、まあまあ、俺は嬉しい。そんなこと言ったら本当に来るからな。ルチア来てくれ、ルチア来てくれだいぶ確率、だいぶ確率低いけど。はい、タツベイ、海洋が、はい、釣り人、釣り人が来て、あと2パックで、あと2パックで、折り返し地点、15パック目です。沼黒、ドコーム、落雷、お、来た、チルタルス GX 来ました。これもまあミュウミュウデッキとかで、かなり結果を残していたんで、使った人とか、すごい多いんじゃないですか。このブライトトーンっていうのが、次のターンに GX から技のダメージを受けないみたいな感じで、すごい楽しかった。すごい楽しいデッキだ。ドラゴンタイプを軸にしたミュウミュウのデッキ、俺めちゃくちゃ回してて楽しかった。はい、チルとワチャも、はい、サクラビスで、ジュペッタ、いいね。こう見ると俺ね、この家にね、サン&ムーン環境のね、ボックスね、めちゃくちゃ大量にあるんですよ。本当に転がってるんですよ。まあ、こういうタイミングで開けたりするんだけど、基本的にはね、なんか10年後ぐらいに開封動画撮りたいなって思ってて残してるんだよね。だから俺のチャンネルはまあ10年後ぐらいに、これの前後のボックスとか開封動画上げるかもしれないんで、よろしくお願いします。その時はもう純粋な気持ちで懐かしむわ。はい、ルチア2枚目、これルチア2枚目来たらあれなんちゃん、ルチア2枚目来たってことは、これ SR 来るんちゃうか。 SR ルチア、ここ最近の格闘動画の中でもダーテング来ていく。ダーテング来た、こえー、ダーテングの SR だけはやめてくれ。ダーテングの SR HR だけはやめてくれ、本当にお願い、それだけはなんです。アメタマーキャモーメー、はい、こだわりハチマキ、はい、粘土、いや、そんなこと言ったら来そう。マジでそんなこと言ったら来そう。ちなみにルチアは金額的にはここ最近で開けたボックスの中でも一番のトップレアって感じなんで、正直マリーとかリザードンよりも高いからね、今ルチア。なぜか知んないけど、はい、樹海園、え、ギリギリポーション、ギリポー。さあ、まあ全然今のところ、でも遅いね。パールール、そろそろ来るよ。メテの桜ビス、はい、ハイパーボール、そろそろ来るよ、そろそろ来ちゃうよ、絶対来るよ、やばいやばいやばい。はい、バルビーと踊り鳥、ゴニョニョ、はぁ、あ、間違う、テッカグや、はい、バクオング、いや、そろそろ来る、絶対そろそろ来る、マジで来る、マジで来る。ヤジロン、アメ玉、水ゴロ、あぁ、ポケモンちゃん、ポケモン、うわぁ、惜しい
SR これ HR だったら大な爆アロだった、まあ、でもだいぶいい方、うん、だいぶいい方、ほとんどのそのポケモンが今だったらちょっと残念ってな中でレッグウェザーの SR だったらまあなんとか耐えてる1300、400、500とかわかんない、最近ポケが高騰しててもしかしたらレッグウェザー SR まで高騰してる可能性はあるが結構良かったね。はいはいはい、積んで当たってということで、まあそういう感じの僕はレッグウェザーの SR が当たるみたいな感じのボックスでしたね。はい、レインボーブラシのまだ当たっていく。一応見るけど、もしかしたら、この時代ってさ、まだあれだよね、SR2 枚箱とかさ、ダークオーダーの時とかはあったんだけど、レックのカリスマの時は、どうなんだろう。あったのかな？ちょっとわかんないんだよな。エラー箱来てくれ。エラー箱、あ、来たー！これね。ラグラージのパワードロー。俺これ未だに覚えてるわ。東進さんのカエルループのデッキ。もう革命を受けたから。未だに見ちゃうもんな、あれ。最近も、2週間くらい前もね、見直したもん。メガニウム、ラグラージ、月光画の、すげえおしゃれな、ここら辺のカードが入ってるデッキ。はい！ということで、じゃあ一回整理しましょうか！さあ、ということで、今回のめっちゃ久々に開封した、レッグのカリスマの1ボックス、開封結果になりますが、これさ、普通に、まあ今でもね、俺個人的には、満足のいく感じの開封結果になるんだけれども、これ今思ったんだけどさ、当時、レッグのカリスマ発売当初とか、その後くらいだったら、レッグさ、ここで出て、ここでも出て、それで何この月弾とかも出しながら、プリズムスターのジラーチが入ってるとか、めちゃくちゃ当たりボックスだったんじゃない？ウルトラシャイニーとかがさ、この後に発売してレッグウェザー値段とか落ちちゃったけど、多分当時だったらゼラオラレッグとかもめっちゃ活躍してたから、レッグウェザーもね、そこそこの値段してたんだよね、普通に。GX の方も。そん時だったら、爆アドボックスだった。本当に。ただそれだけ。はい、ということで、今回は、これぐらいで、終わりたいと思います。またね、僕はですね、まあ多少値段が高くなったとしても、せっかくだったらね、あのコレクションファイル完成させたいなと思ってるんで、ポケモンカードは、シングル買い。していきたいと思います。で、俺はね、教訓を得たわ。ポケモンカードもしかしたら、欲しい時が買い時なのかもしれない。待ってたら高くなっちゃう。以上、お疲れ様です。